じめまして。今回はわざわざミアのお願いを聞いていただいてありがとうございます。こう言ってはなんなんですけど、ミアもまさか本当に麻雀の先生がお家に来てくれるなんて思ってなかったので、本当に嬉しくって胸がドキドキしてて、あ、ごめんなさい。ミアったらつい興奮して一人で勝手に喋ってしまって。そういえばご挨拶もまだでした。あの、私は西原ミアと申します。趣味はお菓子作りで、特技はその特技もお菓子作りです。え、あのミア、何かおかしなこと言いました？でもよかった。実は先生が怖い人だったり意地悪な人だったらどうしようってちょっぴり不安だったんです。それじゃ先生、早速ご指導の方よろしくお願いしますね。え、撮影スタジオですか？確かここからですと突き当たりの角を左に曲がって、その先の十字路を右だったと思いますけど、あの撮影スタジオでしたら突き当たりを左、その先の十字路を右ですが、まだ他に何か？え？名前？私の名前は林誠って言いますけれど、それが何か？あの、失礼ですが、これっていわゆるナンパですか？あの、ナンパでしたらこの後塾とかがありますし失礼させてもらいますけど。え？私と麻雀ですか？あの、つかぬことをお聞きしますが、どうして私と麻雀なんでしょうか？いやー、かわいいからって、そんな、もうおせちばっかり。いや、確かにそれはまあ自分でも多少は。どうしようかな。今日はこの後塾の予定と香里ちゃんのところに遊びに行く約束があったんだけど。え？1分だけでいい？いや、そんな、たった1分じゃ麻雀なんかできないじゃないですか。わかりました。ただ私、麻雀って全然強くないんですけど、それでもよろしければ。いや、そんな大げさに喜ばないで。そんな風に大きな声を出されたりしたら恥ずかしいじゃないですか。あの失礼ですが、もしかして麻雀塾の先生でいらっしゃいますか？あの、私は先日麻雀指導の予約を入れさせてもらった倉橋咲というものなんですが。ああ、よかった。私、待ち合わせの場所にこんなゴミゴミした場所を指定しちゃったから行き違いになっちゃうんじゃないかって。え？そういう場合は自宅に連絡を入れる？それもそうですね。何もこの場所で見つけられなくても電話を入れていただければ済む話でしたね。なるほど。麻雀というものはそれほど奥が深いものだったんですか。あの、ところで先生、その麻雀の指導というのは一体どちらで行われるんでしょうか？あの、まさかこのままずっと路上でとか。やだ、また私たら変なことを聞いたりして。そうですよね。いくらなんでもこのまま路上で麻雀をするわけにはいきませんもんね。それじゃあ先生、ここで立ってばかりいるのもなんですから、そろそろその指導教室というところに連れて行ってもらえませんか？からね。って遅い。ちょっと遅すぎない？
それとも麻雀のインストラクターってどこもみんなこう時間にルーズなのかしら。せっかく前もって2時からの約束で予約を入れてるのに、これじゃ何の役にも立たないじゃない。まったく。って何よ、こっちは考え事をしてるんだからほっといてくれない。もう何よ。だから私は考え事をしてるから。もしかしてあなたが麻雀の先生。もう一体何時間待たせるつもりなのよ。おかげで今日の予定が大幅に狂っちゃったじゃない。もうでもまあいいか。予想に反して先生結構かっこいいしね。あ、でも言っとくけど遅刻分の料金は返してもらうからね。それじゃ先生、早速私に麻雀を教えてよ。今度の日曜日に友達のところで麻雀大会があってさ、私どうしてもそれに。